この動画は、皆様のおかげで成り立っています。ありがとうございます。皆さんおはこんばんちは、うぷ主の親友です。今回は、仕事が終わり、帰宅しようと電車の改札に行ったら、なんと地元の小田急が止まって、振り替え輸送を使った話。では行きましょう。ここからは、ナレーターの私がご案内します。時は9月10日、いつも通り仕事が終わり、家路に着こうかと、JR の改札に行った時。また小田急が止まってる。でも、すぐに復旧。ん？沿線火災？ Twitter で検索したら、車両も火災？これは時間かかるな。そして主はここで思ってしまいました。どうやって帰ろうかと。普通に帰っても面白くない。今日は日曜日、ライナー系は動いてない。18時なので、踊り子もない。じゃあ開示でも乗って帰るか。いや、東京発着がない。新宿で乗り換えるのは、めんどくさい。そして主がパラパラと、スマホをいじっていたら、期間限定で、成田エクスプレスが、割引だ。これは乗るしかない。早速緑の窓口で、チケットを受け取り、ホームへ。ああ、その前にお弁当買わなきゃ。よしよし、美味しそうな牛タン弁当買ったし、ホームへレッツゴー。まもなく、一番線に特急、成田エクスプレス44号、大船池袋行きが参ります。到着する成田エクスプレスは、この東京で分割します。ここまで12両だった、成田エクスプレスは、ここからは、6両6両に分かれて、それぞれの目的地へと向かいます。ご乗車には、乗車券の他に指定席特急券が必要です。1番線ご注意ください。特別急行成田エクスプレス44号大船行きと池袋行きに参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。号大船池袋行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は忘れましたが、鉄道がどうでもいい方は、つまらないかもしれません。ご了承ください。ホーム7号、柱番号17番組にエレベーターございます。お下りの皆様、お手元にお願いください。ただいま、1番線到着のデータは、特別急行の内線44号、ホーム内部の感じで、回答の準備はサクッと終わりました。さて、成田エクスプレスの乗り心地の感想です。足元は空港特急だけあって広めに作られております。これだけ広かったら普通席で十分ですね。また普通席にもこのふわふわな枕があり、海外から帰ってきた時旅行の疲れを取ってくれそうです。また、リクライニングも、普通席の割にはよく倒れます。エコノミークラスで帰ってきたら、間違いなく、
寝落ちですね。さてさて、お待ちかねのグータン弁当。今回は、撮影セットを持ってこなかったので、かなり手ぶれします。ご了承ください。うわ、シールが取れない。ん？今笑った？片手だから難しいんだよ。よし、これで紐を最後まで引っ張れば、温まるのか。あとは、5分待つだけ。5分は意外と長いものです。温めてる間に武蔵小杉に到着です。さてさて、もう食べ頃ですね。早速蓋を開けましょう。ではでは、早速食べましょう。オープン。動画だと、わかりづらいですが、ちゃんと湯気が立っています。ではでは、いただきます。うまい、あったかい駅弁は、一味違うし、また駅弁ながら、牛タンの味がしっかりしていて、美味しい。牛タンそぼろも、ご飯との相性抜群。列車は横浜に到着です。ここまで来ると、もう乗ってる人は少ないです。そして、お弁当は美味しくいただきました。ごちそうさまでした。
主は、トイレに行こうかと席を立ったんですが、遠かったんでやめてしまいました。せっかく成田エクスプレスに、乗ってるのに、トイレが広いことを、撮影できず、YouTuber として、失格ですね。ちなみに、空港特急なので、スーツケースを置けるスペースがあります。数は少ないのが残念ですが、その分、荷物棚も大きいので、小さいスーツケースの方はそちらに置いてくださいね。さてさて、列車は、平塚を過ぎ、もう間もなく終点大船です。東京から大船までは、1時間弱の短い旅でしたが、いい旅になりました。まもなく終点大船に到着いたします。東海道線、横須賀線、根岸線、湘南モノレールはお乗り換えです。本日は JR 東日本成田エクスプレスをご利用くださいまして誠にありがとうございました。またのご利用をお待ち申し上げております。 Ladies and gentlemenWill arrive at the Ofuna terminal in a few minutes. Passengers changing to the Tokaido line, the Yokosuka line, the Negishi line, and the Shonan monorail line, please transfer at this station. Please be sure to take all your belongings with you. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. 列车即将到达终点站大土门站。衷心感谢您乘坐本次 JR 东日本列车。잠시후종점오후나역에도착하겠습니다 JR 東日本을이용해주셔서대단히감사합니다さて、ここまでお付き合いいただきありがとうございました。ここからは、隣の藤沢から、小田急に乗り、藤家寺に着きました。また、私事ですが、温泉ソムリエの資格を取りました。今回のこの動画は、編集の、練習のためやらせていただきました。いつか温泉に行くので、よかったら見てくださいね。では、ご視聴ありがとうございました。